キャストをします。アップにキャストしてボトムをスプーンからいいんでなかなかつきません。で一番オーソドックスなアップクロスからのクロスで自分の正面からちょっと下ぐらいでターンスプーンがします。これが一番オーソドックスです。水質クリアなんかの場合だったらちょっとアップ気味にキャストしてでボトム取ったらロッドちょっと上流側に倒してそれでターンをより上流でさせるイメージですね。そうすると自分の正面ぐらいでターンするんでストラクチャーが正面の場合はこういう方法でキャストしてストラクチャーをタイトに釣ります。だいたい今水温11度ぐらいで本当に魚はもうベストな状態だとだいたいこんな感じでアップクロスからのクロスでターン入ってスプーンがターンしたような状態でバイトが多いですね。するとやっぱり右岸に立って釣りする場合でしたら魚の左側マスがちょうどターンしたところに反転してバイトしてるんで左側にフッキングしてるが多いです。これが正規のタブかがり方だと思うんですよね。まあ、川に入ってヤマメ釣りと一緒ですよね。これはこれが本当にシーズンの初期のアーリーシーズンで水温5度切ってるような場合で雪白ガンガン出てる場合でしたらうん、正面にキャストしてそこからクロスからダウンクロス気味で釣る場合が多いです。この時期になるとあんまりでもスピード遅くなっちゃうんで見切られる率なんか高くなりそうなんで自分はこの時期はあんまりやりません。そうするとちょうど目の前にこうドリフトしながらスプーンが入っていくような感じでこれもやっぱりロッドのこのホールディングのポジションでアップちょっとアップ上流側に構えれば早めにターンするしロッド正面だったらちょっと遅いしダウンであれば大きくターンするような感じでとにかくどの位置のストラクチャーをどうターンさせるかでバイトのタイミングをいろいろ自分はイメージしてます。でこれただ同じスピードで巻いちゃうと変化ないで魚もこう追うタイミングがないと思うんでやっぱりそこをこうリーディングしながらもちょっとティップをアッパーにしたり下げたりしてこうスプーンをこう角度変えてやるとバイトの機会は多いような気がしますね。なおさらこのオッパーの場合だと止水と本当のストリームの釣りのちょうど中間ぐらいなんで大体このぐらいの時間になって魚もちょっと活性上がって浮いたぐらいのタイミングの場合だったらこんな感じで釣ります。日本海側なんかはミッドダイバーフローティングタイプで引いてきた時にこう沈んでくるタイプでそういうのってほとんどがみんな重心移動なんでまずキャストの仕方も、マグネットで固定したやつもあるけども、まあ、これはマグネットで固定したやつじゃないけどもまず泳いだ時にマグネットを固定するんですね。それをキャストの時に解除してやるんですよ。今カジッとなったのが解除された時にだからこれキャストした時にこういうふうにスコーンと飛ぶのは解除されればうまく飛ぶんだけども
で、ミノで釣る魚は、今、竹山やったのは結構、フルキャストやったけども、どうしてもあのスプーンなど、手前の方がおろそかになってしまうというか、流されてきてこっちに来てしまってるから、でも結構おいしい場所というのも手前の方にあるから、この辺にいる魚を取るためにはやっぱりミノの方が多分有利じゃないかなと思うんだけども、で基本的にはやっぱりアップで投げで、今日はねちょっと流れ弱いけども、こう前に来て一番おいしいところでルアーがこうターンさせるような感じで、その辺をイメージしてやればいいんだけども、で、あの、やっぱり川の規模がでかいから入ってくるね。そう、手前浅いですね、うん、あの流れに応じてもっと流れ速ければもうちょっと、あのアップクロスで投げてから、まあ、あのフローティングタイプだったらもうすぐ巻き始めで、一発目ちょんと入れてやんねえぞ、移動ウェイトがあの前に来ないから、あのただ巻きでもいいんですけども、できたらあのスイッチところどころに入れてやって、一発目ちょんと入れてやってから巻き始めで、ではレンジはあのルアーによって限界深度あるんで、これだと大体1メートルぐらいなんですけども、それよりも潜るルアーもあるし、で手前に来た時にそのどうしても浅くなってくれば音も叩くようになるんで、その時はちょっとロッド立ててやって、あとたまにボトムにノックするから、その時ちょっと緩めてやってバックさせてやるようなこともありですね。これはあの重心度入ってないんで、ほとんどの場合なるべくね、着水と同時にもう移動張ってやった状態でこのまま沈めると絡まっちまうから、でもちろんそのリトリブしなければどこまでも沈んでいくんで、これもやっぱり俺はあのずっとスイッチングします、最後まで。ちょっと今、水平に耐えますんで。さあ、糸張ってやって、これもやっぱり一発目で泳いでるの確認して。できればね、ちょっと水に入って前に出たくないんだけど、 YouTube いいっすね、間違いない、動画すぐ撮りますね、動画も乾いてます、重心移動のあのついでネイルはどうしてもね絡みやすいんで、も気をつけて、もしできるなら着水前に3ミリ入れてやればあの絡むことは少なくなるけども、ヘビーシンキングミノはどこまでも沈めることはできるんだけども、やっぱりそうなるとスプーンと違ってトリプルフック2つ付いてるから根がかりですから、この辺はちょっとね、いっぱいルアー持ってならいいけども。本来ならね、もっと流れあるところで、綺麗にこう、U 字回転した方が、釣りやすいし、食いやすいんだけども、マスも。なかなかね、こう、流れがねえと。ちょっとやっぱ、オッパっていうのは特殊だもんね。もうオッパで。でね、ミノはね、結構、手前でかかるから、その辺まであの気抜かないで、まあ、こんなとこですかね。